こんにちは、カプリショーです。今回はですね、こんなタイプのジャンボジェット機のような形をした飛行機を作っていきたいと思います。こちらはですね、実際には飛びません。ですが、形がかっこいい飛行機です。15センチ角の折り紙を使っています。割と簡単に作れる作品です。それでは早速作っていきます。